思います。はい、はい、こちら 2way ライダース風、チュールワンピース、はい、品番が E の2631です。はい、はい、こちらお値段、すいません、お値段いきます。カラー4日、あ、すいません、カラーがごめんなさい、ブラック、私が着ているのがブラックで、みーちゃんが着ているのがベージュです。はい、の2色展開です。はい、2色展開です。はい、はい、お値段いきます。じゃじゃん、3600円。イエーイ。はい、でこちら12月の11日金曜日朝の11時59分まで送料無料の特別価格となっております。完璧です。ちょっと読みました。いやし、いろいろ飛ばしまくってますか。大丈夫大丈夫。よし、はい、じゃあ商品紹介いきますね。はい、これはもうあの昨日の時点から皆さん注目していただいてたアイテムと思うんですけど、あの夏もね、あのデニムの感じのチュールのジャンスが出たんですけど、今回は秋冬っぽくフェイクレザーで、ここがチュールのバージョンになっております。めちゃくちゃ可愛い。ほんまに可愛くって、着脱はですね、両サイドにチャックついてます。ここと、ここにチャックがついてるので、着脱もしやすいかなと思います。思います。めっちゃ関西弁でした。思います。で、今2人ともリブニット合わせてちょっと女の子っぽく1回は着てみたんですけど、多分あえてね、ゆるっとニットパーカーとか合わせていただいても可愛いと思いますし、インナー次第で、結構ね、いろんな着こなしはできると思います。で、結構オールシーズンいけそうって私は思ったんやけど、まあ、真夏はここがちょっと暑いかもしれないから、夏前6月、7月前半ぐらいまでやったらノースリー合わせていただいても可愛いし、今やったらこのリブニット合わせてもらってアウターごつめ羽織っても可愛いし、春先やったらこれこの感じのコーデでスニーカーとか合わせたいし、もうね、結構オールシーズン長く着ていただきやすいんじゃないかなと思います。で、カラボリもこの2色なので両方めちゃくちゃ使いやすい、普段着でも使っていただきやすい色やし、もうこれデートで着てたらめっちゃ可愛いと思う。リブニットにベージュとかめちゃくちゃ女の子っていう感じの子で可愛いと思うので、はい、今日は本当に一番争奪戦になるんちゃうかなって個人的に思ってます。私も買おうと思ってるチュールジャンスでございます。はい、です。ありがとうございます。はい、うん、2人のインナーはどれですか。私はね、C2 なんで1なのよ。私はさっきもお伝えしたと一緒なんですけど、ちょっとくださいね。ゆっくりで大丈夫よ。C の4706です。はい、ありがとうございます。金具はシルバーだよねってあるんですか。ベージュシルバーで、これもシルバーな。そうですね、うん、シルバーです。肩ひも調整できますか。肩ひも後ろなんかボタン1個だけあったよね。ありました。じゃあグーちゃんちょっと戻ってきてくれて、私前後で後ろ回してお見せしますね。はい、これが見せたかった。ちょっとずらしますね。なんか着てるから大丈夫だけど、今こんな感じでね、私は一番短く着てます。で、多少なんですけど、このボタンの穴が3つあるので、はい、若干長さはこっからここまで調整できるかなっていう感じですかね。はい、私は今一番短くして着用してます。152センチで、はい、っていう感じです。はい、ウエストゴミじゃなさそうです。そうなんです、ウエストはゴミじゃないんです。でもそんな苦しくはないですね。うん、全然苦しくないです。ゆとり結構あります。はい、 2way ってワンピ以外どうなるの。ね、ワンピ以外ね、その2way の方で着てくる。 2way ってやったっけ。 2way です。あ、OK。 その着方で着てくる。うん、かちょっとじゃあコメント読みね。はい、うん、はい、お願いします。横から見てみたいです。太って見えそうですか。私はそんな感じはしなかったです。でもこの切り返しがもうちょっと下、あの結構ウエスト位置から上目でチュールの切り替えがあるので、むしろ足が長くスタイルよく見えるんじゃないかなと思います。それにボアのアウターとかって変ですか。全然変じゃない、めっちゃ可愛いと思いますよ冬場は。動いた時スカートシャカシャカ音気になるかな。めっちゃ動きましょうか今。若干チュールの音はするけど、めっちゃ歩いててうるさいな感はない。
このみーちゃんどっちの色買いますか。ちょっと買えるか不安なんですけど、買うならベージュやと思ってます。なんかパーソナルカラー的にも雰囲気的にも私はベージュかなと思ってます。チャックが開くんだよね。でも開けてもどうしようもない。でも 2way これやと思います。あ、OKOKOK、はい、2way はこんな感じらしい。これチャック閉めてもらっても可愛いですし、うん、開けてもらって、こう、あ、ごめんなさいボタンを、ね、持ってもらってこういう感じで来ていただけます。おーおー、商品ページがこうなってました。うん、はい、そうです。はい、ぐーちゃんも肩紐は一番短い、私も一番短いので着てると思うんですけど、うんうんうん、一回見てもらいますね。はい、みーちゃんでスカートギリしかつかない。今ねちょっと底があるローファー履いてるので裸足になってみましょうか。裸足でこれから152センチの一番短い丈感で152センチの私が裸足で履くと若干チュールがすります。ほんま気持ちですけど、なんですがもう多分一般的なスニーカーのソールぐらい履いていただくと大丈夫な気はするので、なのでまあ、めっちゃ低身長さん向けのアイテムですっていうわけではなさそう。ちょっと厚底とかブーツとか合わせていただいた方が安心です。私も一番短いだけで着てました。あ、そうなんや。はい、だそうです。で、ブーツ合わせてこんな感じ。はい、です。 2way って面白い 2way ですね確かにね、紐が取れる感じかなとはあるんですけど、ここはね、うん、くっついてて取れないんです。そうだね。はい、身長148は無理だな。148、私より4センチ太い方だったら、コーベレタスでいうとサイドゴアのブーツとか、うんうん、ヒールが結構7、8センチがっつりあるもの着ていただくといけるんちゃうかなと思います。はい、うん、はい、大丈夫そうですかね。大丈夫かな。みーちゃんの黒の顔写りとブーちゃんのベージュの顔写りも見てもらった。そうですね、こんな感じです。あ、黒も可愛い。あ、と思います。うん、はい、参加しましょう。どうしようか。はい、あ、かわいい。このコーデそのまま似合いそう。いけますね。うん、どっちもかわいいと思う。これはね、うんうん、めっちゃ人気やけど色悩むのが2択なので、うん、パッと決められそう。うん、かな。あ、タートル合わせしてほしいって。じゃあ、私してくる。はい、着替えてきますね。うん、お願いします。じゃあ、私もこれでインナー変えて、お見せして、次のアイテム行こうかなと思います。何時から販売？ですね、今日の新作7点全部ご紹介しているんですが、全部18時、本日木曜日18時発売でございます。あ、ミルルさんありがとうございます。そう、18時です。あ、胸が大きいと着れないですよね。じゃあ、あとでぐーちゃん帰ってきたらエアボインも一緒にしてみようと思います。争奪戦の予感。そうですね、争奪戦の予感がしてます。みーちゃん、裾は地面につく。さっき話で裾つくか検証してみたんですけど、若干すりました。なので、ちょっとソールあった方がいいかなと思います。アウターも着れたら着てほしいです。私アウター、うんうん、ありがとう。あ、黒めっちゃいいね。かわいい、似合う似合う。あ、ショートだけあったら欲しかったです。ちょっとバイヤーさんにもお伝えしておきますね。みーちゃんはお胸のきつさどうですか。このレザーなのでやっぱ伸縮性があるタイプではないので、若干窮屈感を感じます。そんなめちゃくちゃ大きいわけじゃないけど、なので、でも息しづらいとかはないけど、ちょっとパツってんのかなみたいな、横から見たら若干あるけど、そんなやらしくめっちゃ胸の形全部出てるわっていう感じでもないので、私個人的には許容範囲が締め付け感ですね。うん、授乳可能か教えていただけたら。このチャックが開くので、チャックとここさっきの 2way の感じで、ここも取っていただくといけるんじゃないかな。あのトップスがボタン付きのやつとか着ていただくと気はしますね。ここがボタンとチャックなので、うん、春も着れそう。春も着れると思いますよ。これのショート丈が出たら買います。ショートどうやろうな、ちょっと私たちもわからないんですけど、一応152センチの私でもいい丈感では、一応ヒールがあるのを着たらいけますよ。ブラック合わせのカードを合わせてきて、アウターを羽織ってきました。うん、かわいい。ブラックコーデかわいいですね。うん、きれいめにも着れると思います。ちょっとエアボインだけ着たら着替えるね。はい、お願いします。春も着るならベージュかな。そうですね、ベージュ結構明るめのベージュなので、春先着ていただいてもすごい可愛いと思います。うん、ブラックもでも春全然着ていただけると思う。インナーを
軽くね、持ってきたら大丈夫、うんうん、ちょっとさらにキャミを1枚入れてみたんですけど、うんまあ、若干浮く感じはするけど、うん、個人的には許容範囲なんやな、ちょっとそこは個人差あると思うので何とも言えないんですけど、うん、一応シルエットだけお伝えするとこんな感じです。はい、はい、じゃあちょっとパーカー合わせしていきます。はい、うーちゃんブラックコーデ素敵です。ありがとうございます。うーちゃんかっこいい。ありがとうございます。カラーコート映える。やっぱりね、やっぱり黒とかホワイトコーデした時はやっぱりカラーコートって映えますよね。すごいかわいい。このカラーコートのスリットから見えるこのチュール感もすごいかわいいです。あ、それ火曜日のやつ。はい、火曜グリーンだ、グリーンだけってわからないけどグリーンは在庫あったと思うよね。はい、やっぱ使えるね、グリーン。はい、使えます。うん、夏で T シャツ合わせしたいけど夏は暑いかな。チュールの部分がやっぱりちょっと冬素材、冬な感じするんで、まあ、でも春先とかだったら全然着ていただけると思います。うん、真夏は暑いかも。真夏はちょっと暑いかもしれないですね。ぐーちゃんこのコーデでカフェいそう。カフェいそうですか。みーちゃんトップスの品番教えて。みーちゃんがさっき着ていたのが C の2717ですね。はい、チュールは何枚入ってますか。何枚、1枚2枚です。2枚で下が裏地が入ってる感じですね。裏地もしっかりした裏地なのでツルツルとかではないです。マット感がありますね。はい、ブラウス合わせとかも可愛いかな。可愛いと思います、ブラウスも。うん、それこそさっき着てたブラウスとか春先とか合わせてもらったらすごい可愛いと思います。ぐーちゃん、そのコート何色が好き？私この色めっちゃ可愛いと思うんですよね。グリーン？なんていうの、グリーンでもなんていうの、ちょっとカーキを、カーキにちょっとミルク入れた感じのグリーン。うん、なんかすごい絶妙な色で合わせやすいです。はい。じゃん。お、今日の新服のパーカーを合わせて、ちょっとカジュアルっぽくも着てみました。可愛い。この服可愛いよね。うん。可愛い。はい。ちょっとこの紐が垂らせたみたいな感じが可愛い。はい、うん、アウターに入れてきてるの、確かアウターに入れてる。うん、オールブラックすごい可愛い。アウター脱ぎました。可愛い、ブラックコートです。あ、グーちゃんが着てるコート、グリーン、パープル、ブラックとタイプありましたよって。お、ありがとうございます。ありがとうございます。次行く。はい、じゃあ次大丈夫かな。じゃあ次に行かせていただきます。はい、じゃあ私、うん、